諸君、今や府選第一回の総選挙が行われることになりました。政府は反対党が新面目に国政を審議するの誠意なく、ただ内閣の更迭を図るに救急たるを認めましたゆえ、議会の解散を創生したのであります。現内閣の成立したのは昨年の4月であります。次来、我々は内地が移行に関し、全内閣の不始末を整理し、財界の動揺を鎮め、人心の不安を除き、帝国の権利及び利益を維持したことは、諸君ご承知の通りであります。同時に、金手財野党として主張したる、食産業立国、地方分権、基礎以上の実行を期するために、各省において、それぞれ主従の計画を立てたのであります。政府はもちろん、世界永久の平和を固めることに努力するとともに、国防のことを揺るがせにするものではない。しかし、世界各国間の形成と帝国の現状とに顧みて、内外政治の重点を食産工業の上に置き、今なお成績不振の産業貿易を盛んにして、国家の繁栄、国民の福利を増進することは、まことに時代の精神、国民の生活に適応するゆえんであると信じるのであります。政府はこの考えから、まず商工業の基礎を堅固にし、それらの事業に従事する各同業者の活動を助け、かつその能率を高めしむるために、各方面の施設を計画したのである。農村に対しても、漁村、山村に対しても、適当なる振興方策を決定し、ことに自作農については、慎重なる考慮を払い、根本的の解決方法を講じておる。また、地方自治体の自由なる活動を助けて、円満なる発達を遂げしむるために、財政上その他の用意があります。さらに教育方面においては、その確立に流れ、形式に資するの弊害を改めて、これが実際化を計画し、知識的にも、はた精神的にも、よく現在の実情に適切ならしむる方針を取ったのであります。政府は、社会の進化に伴う、主従の悪弊欠点を防止するための努力をあするものではない。すなわち、いわゆる社会政策に関しては、各個人、各階級の共存共栄を目的とし、共同共和の精神に基づきて、適当の計画を立てておるのであります。しかして、これらの計画施設は、その形においては、種々異なっておりまするけれども、最大となく、いずれも政友会伝統の積極進取の主義にのっとり、根本の産業立国策に帰するのであります。政府は昭和3年度予算において、以上の主義、方策の実行に要する経費を計上し、
これを議会に提案したのにかかわらず、反対党は現に自ら内政上、並びに外交上の大失態を演じ、その収拾の策尽きて倒れたることを忘れ、かえって政府の政策実行を妨げんとしたのであります。政府の主義、政策が良いか、反対党の態度が良いか、私は新選挙法による国民の投票が必ず公正にして厳格なる批判を与えることを期して疑わぬものであります。